グータラズです。今日はソアラのね、駅前にこの間交換したじゃないですか。そこで絶大なパワーを得られたんで、メタルキャットライザー、サードのスポーツ触媒だね。これが手に入ったんで、これに変えちゃおうと思って。でも、この40ソアラ用って売ってないんで、これはね、30セルシオ用のスポーツキャタライザーになります。それをね、つけちゃおうと思って。でね、もう早速作業しちゃってます。触媒取るだけなんでね、パパッと取っちゃいましょう。いやー、取るのも大変。手が入らないよね。比較してみて。いやー、大きさはね、そんな変わんないです。見た感じ、パッと見もね、全然変わんない感じ。これが純正でしょ？ほら、立ってる方がスポーツキャタライザーだね。大きさはあんま変わんないんだけどね、ちょっと径がね、太いかな。この出口の径がね、入りと、出口の径がちょっと太いぐらいですかね。大きさほんと変わらないです。でね、ほら、中やっぱスケスケ。さすがスポーツ触媒。期待できそうな感じ。純正はね、ほら、向こう側が見えないもん。これをね、ほら、これをね、つけたらまた変わるんじゃないかなと思って、つけちゃいましょう。でね、この間つけてもらった駅前だね。ここに鎮座してます。この間、すぐ、ここにね、スポーツ触媒が来るんですよ、純正も。駅前のすぐ後ろなんですよね。で、肩バンク側つけたんですけど、めっちゃ大変。手が入らない。本当に手が潰れっかと思った。それぐらい大変でした。でね、ちょっと排気漏れチェックしてみましょう。まだある。なんざ。漏れてんだけど。はい、バッチリ排気漏れ。本当に大変。フロントパイプがね、くっついてんだよね。こう集合してるっていうのかな。片バンクずつ、こう、伸びてって、こう中間でね、集合してるんで、やっぱね、これ引っ張られるっていうのかな。だからね、この、ちょっと開き気味になるんだよね。フロントパイプが。一本じゃないから。いやー大変。やけどしたし、マジ最悪。がっつりめでやけどしました。ほんと、どうにかこうにか、取ってる暇なんかなかった。どうにかこうにかつきました。液ガス超使ったし。いやー、ほんとね、集合してる、そのフロントパイプっていうのは、やっぱこの、歪みがあるね。歪みっていうかそういうのあるからね、このフロントパイプをギュッと縮めながら、思いっきり引っ張りながらつけました。超大変。でね、ちょっと音の比較してみましょう。
どうでしたでしょうか。バッチリね、カメラに水かかっちゃったよね。まあいいんだけどさ。やっぱノーマルだとすごい静かですよね。トムスのバンパーそんなうるさくないんで。でも触媒変えたり、ね、駅前に変えた後のは結構まあ音もしますし、なんつって抜けがね、すごくいいんですよ。で、まあ駅前に交換した後のパワー感っていうのはものすごくね、あったんですけど、スポーツ触媒にしてからはね、そこまで、なんだろう、体感できるほどでもなかったかな。なんか、なんだろう。駅前の交換した時のそのね変化がありすぎて、触媒スポーツ触媒にしてもまあ悪くはなってないんでしょうけど、まあいいのかなみたいな。もう体感できるほどではないのかもしれないね、きっとね。これまあ触媒ストレートとかだったらまた違うのかな、抜け良すぎるのか逆に。まあね、たまたま手に入ったんで変えてみたって動画ですけどね。駅前に交換とやっぱりスポーツ触媒の音はね、その音っていうか排気の音は結構うるさくなりました。まあそれなぐらいかな。スポーツ触媒は本当に変えても変えなくてもよかったかもしれないって今思ってます。ってことでね、今日は本当作業の動画なかなか撮れませんでした。必死すぎて。パパッと終わってますけど、実はね、丸1日かかってます。しかもがっつりやけどしたし。排気漏れチェックするときはね、あれですよ。作業するときそうですけどね、長袖着てください。半袖だとやけどとかしますからね。で、俺も気をつけないとな。ってことで、本日もご視聴ありがとうございました。よろしかったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。ありがとうございました。